何を言っている。俺たちは見せ場を作るために戦っているわけじゃないだろう。そうですけど。まあいいですわ。この程度の増票、私が倒すに値しませんもの。ま、質で来ようと数で来ようと、私ちゃん様がいる限り負けはありませんわ。そういう単純な話じゃないでしょ。あら、それはどういう意味かしら。これは量の問題じゃないからな。俺たちが考えるべきなのは、なぜ私たちの世界に混成媒体生物が現れたのかということね。それよそれ。これって結構大問題なのよね。ほら、みんなも覚えてるでしょ。ここじゃない別の世界で酒場の看板娘やってたもう一人のイコのこと。もちろん覚えてるっすよ。つつましくてけなげな可愛い子だったっすね。もちろんアイドルのイコちゃんも大好きっすけど、ギャップ萌えの素晴らしさを再確認したっすよ。水神のことだな。そう、水神野郎。あの子の町で崇められてた神様気取りの魔獣、そいつが悪魔を食べて作り出してたのが恒星媒体生物だったじゃない。この世界にも恒星媒体生物が湧いたってことは、水神野郎みたいなのが潜んでるってことでしょ。ちょい待ち、ネメシスと戦った世界にも出てきてね。おそらくそれは水神が生み出したものですね。私たちが倒してきた魔獣と同じく媒体生物に侵食された姿で現れたじゃないですか。ビビアンはゲルテカと呼んでいたな。ああ、そうだそうだそうだったわ。それじゃあやっぱ水神みたいのがいるってこと。イコはなんか感じ取ったりできないの。ほら、因縁の敵だしさ、直感的なやつで。ああ、そんな便利能力あるわけないでしょ。イコにできるのは、水神が原因だったらまた容赦なくぶっ飛ばしてあげるだけだし。少しは言葉を選べよ、アイドル。いいの、今のはアイドルとしてじゃなくて魔法少女としての言葉だから。魔法少女でも怪しい気はするんだけどな。どうなんだ、魔法少女警察。さすがイコちゃん、かっこいい。まあ、イロハがいいならいいか。水神みたいのがいるんだとしたら、いくら湧いてくる恒星媒体生物を倒しても意味はないってことですよね。庭だったら除草剤をまくだけで済むけど。よし、これで今後の方針は決まったな。発生源になっている魔獣を探しつつ、湧いてくる恒星媒体生物の駆除を続ける。最近は悪魔も出てこなかったし、魔法少女として戦うのも久しぶりだね。よし、それじゃあみんな張り切って。待ちなさいな、本当にそれでいいのかしら。行こう。どうしたんですか。何か気がかりでもあるのでしょうか。気がかりも何も、そもそも私たちは恒星媒体生物についてほとんど知らないでしょ。水神とやらが原因と決めつけているけど、文字通り自然発生している可能性も考えるべきなのではなくて。ああ、そっか、その可能性もあるか。水神が生み出すインパクトが強かったので思考が膠着していましたね。でもそんなことありえるんすかね。水神は悪魔を食べて恒星媒体生物を作り出していた。それって人工物ってことっすよね。だけど人工物は自然発生したりしない。ビルだって自然に生えてきたりしないっすよね。
よ。例えば緑化された砂漠、植林されたハゲ山、それに自然を描いた風景画もそうかしら。自然物を人工的に作ることはできますわね。エリザはこう言いたいのかしら。合成媒体生物はもともと存在しているもので、水人はそれを模したものを作り出していた。なるほど。随分と自信あるみたいだけど、何か裏付けとかあったりするのか？そんなものあるわけないでしょう。おいおい、問題ありません。真の科学者に必要なものは直感とイマジネーションなんですから。そもそも暑さだって感じていたのでしょ。世界で合成媒体生物が現れた時から引っかかっていたんだが、エリザの解釈を聞いて納得した。僕も魔獣の仕業と決めつけるのは早計と考える。うん、だったらどうする。合成媒体生物の生態調査でもするのか。ルクスリアが話していた計画のこともある。のんびり調査している時間的余裕はないだろう。あのさ、それなんだけど、それこそルクッチに聞いた方が早くね。確かに、ルクスちゃんは悪魔なんだから僕たちより媒体生物に詳しそうっすよね。リリー、あなたもなかなかの直感とイマジネーションを持っているようですわね。科学者に向いているのではないかしら。いやいや、肝心の勉強が苦手なんで。ユナミスフィアにも反応も出ないし、そろそろカラオケに戻ろっか。ルクリンも一人ぼっちじゃ寂しいだろうしね。ルクスちゃん、ルクスちゃん、お待たせしたっす。戻ってきたっすよ。あれ、ルクスちゃん、ドリンクバーにでも行ってるんすかね。マリアンナさん、入り口疲れてますから早く入ってもらってもいいですか。ああ、ごめんなさいっす。やっぱり戦った後の一杯は格別だね。あ、イロハさん、ドリンクバーにルクスちゃんいませんでしたか。ルクスちゃん見てないけど。あれ、そういえばルクスちゃんいないね。誰かここに来るまでにルクスリアを見たか。私は見てないけど。私もお化粧直しのためにお手洗いに行っていたんですが、そちらにもいませんでしたね。もしかして別の階で迷子になってるのかも。ココア、探してくるね。いや待て、先に話を聞くべき人物がいるだろう。どうなんだ花火。どうと言われてもね。コンビニにでも行ったんじゃない。っていうか、なんで私に聞くんだよ。とか言ってみたけど、これは逃げられたか。くそ、ルクスはもう裏切らないと私が保証するなんて大口叩いといて、これかよ。これじゃマリオを笑ってられないじゃんか。いや、まだ逃げたとは決まってない。きっと何か理由が。ん？これは、このぬいぐるみってルクスのじゃないか？私がゲーセンで取ってやった覚えあるぞ。それ、間違いないっす。それはルクスちゃんの。やっぱりか。ふ
まったく、床に置くなっての、汚れちゃってるじゃん。ま、私も気まぐれで取ってやっただけだしね。あいつも、思い入れなんてあるわけないか。みんな、私が悪かった。やっぱり勘なんて信用するもんじゃないな。あいつは所詮悪魔で。それは違うっすよ、花火さん。そのぬいぐるみはルクスちゃんのお気に入りっす。前から可愛がってたっすけど、最近は本当の友達みたいに大事にしてて、寝る時もお風呂に入る時だって一緒だったっす。食事の時も隣に座らせるぐらいで。そっか。まあ、大事にしてるんならいいよ。ほっぺゆるゆるにしといて、何強がってんだか。うっせ、ほっとけ。ねえ、みんな、そんなに大事にしていたぬいぐるみを放置していくものかしら。もしかして、私たちがいない間に何かあったんじゃ。まさか。他の魔王に捕まったか。なんてことだ。計画の存在を俺たちに明かす行為は、計画を主導している嫉妬の魔王にとっては許しがたい裏切り行為。あいつに危害が及ぶ可能性は十分にあった。それなのになぜ一人にしてしまったんだ。それは私だって同じだよ。あいつの後見人気取りをしてたくせに、守ることができなかったんだからな。そんな、今度こそちゃんと仲良くなれたのに、またいなくなっちゃうんすか。みんな、そこまで。イロハ、風紀読みなさいって。読んでるよ、だから言うの。今ネメシスちゃんが言ってるの、ルクスちゃんはすっごい悪魔なんだって。そう簡単に捕まらない、もし捕まってもすぐに脱出できちゃうって。他の魔王のことはわからないけど、それでも簡単にやられちゃうはずないって。だから。ああ、それもそうだな。おとなしく捕まるわけがないね、あいつが。おいしいスイーツで釣られたらわかんないっすけどね。言えてる。そうだな、もうあいつは俺たちの仲間なんだ。信じるのも仲間の務めだ。よし、恒星媒体生物の調査に加えてルクスの捜索を行うことにしよう。ではアキさん、具体的な内容を詰めましょうか。捜索範囲も区域ごとに担当分けした方が効率も上がるのではなくって。よし、ではチーム分けを。警戒しろお前ら。見つけたね、コクリ。ここが魔法少女の拠点みたい。そうだね、アクリ。魔法少女がたくさんいるね。あんたたちは。待て、みんな、戦うのは待ってくれ。こいつら様子がおかしい。すごく尺だけど、ものすごく尺だけど、私たちだけじゃ見つけられない。すごく嫌だけど、ものすごく嫌だけど、私たちだけじゃ探し出せない。お姉様が。